皆様こんにちは、しげましでございます。どうぞよろしくお願いいたします。今日はですね、ちょっと歯の話をしてみようかなと思っております。昔芸能人は歯が命っていうコマーシャルがありましたけれども、まあ、今それ合ってるかどうかわからないんですけれども、歯ってですね、まあ、虫歯もありますけれども、最近ですね問題になってるのが歯周病なんですね。いわゆる歯槽膿漏っていう、よく私たち言ってましたけれども、まあ、歯周病が進むと歯槽膿漏になってしまうんですけれども、まあ、その歯周病ですね、それがいわゆる糖尿病とかを発症すると、まあ、それが進みやすくなるとかいうことがよく言われております。で、私ちょっと自慢すると虫歯ありません。治療した歯2本のみです。これはですね、母に感謝しております。まあ、子供の時母は、まあ、甘いものの制限とかはそういうところは無知であまりしなかったんだけれども、ただ歯磨きに関しては大変うるさかったんですね。で、自分が虫歯をいっぱい作って苦労したので、まあ、娘たちにはまあそういう苦労させたくないということで、まあ、娘たち全員ですね、私兄弟、姉と妹がいますけれども、歯はそれほど虫歯多くないんですよ。みんなそういうふうに言われてるので、必死で歯はちゃんとやってると思います。で、ゼロですけど2本だけ治療しております。で、1本はもうしなくていい治療だったと思うんですけれども、高校生の時に C1 って分かります？一番もうちょっと黒い点がちょっとついたぐらいで、それぐらい の虫歯だったのに、真面目な私は治療したんですね。そしたら穴がどんどん、まあ後でまた治療したものってまた穴が、まあ、埋めたものが取れたりするんですね。だから次はもうなんだっけ、かぶせるっていうのを1本だけやってます。で、あと1本はなぜか知らないけど穴がほけててですね、まあ、そこは何ですか、保険外の治療でやってもらって、セラミックかなんかをね入れてもらったんですけども、だからその2本だけなんですよ。あとはもう本当にそれも上の歯だけなんです。上の歯はだいたいですね、虫歯になりやすいと言われてます。なぜかというとですね、これ重力の法則で、下の歯っていうのは唾液がこう結構溜まりやすいですよね。だから唾液って殺菌作用もあるし虫歯予防効果もあるんです。だからすごくね、やっぱり上の歯の方が虫歯になりやすいということです。で、虫歯予防のために、例えば今盛んに宣伝されているのがフッ素がいいってよく言われてますよね。フッ素予防効果で、これある専門家の方から聞いた確かな情報なんですけれども、フッ素って実は、何ですか、原子力発電の際に出てくるその廃棄物、産業廃棄物なんだそうです。で、それの処理に困って実は入れてるっていうことだそうです。まあ、信じる信じないはあなたの次第ですけれども、で、その方が何とおっしゃったか、フッ素って要は生木にセメントを周りに塗りつけるようなものだと。だから、まあ、見かけ上確かに虫は食わないかもしれないけれども、まあ、中は腐るんだよっていうことをおっしゃってくださいました。だから私はもう大変、まあ、その前からですね、フッ素っていうのはあまり良くないっていうのをこう知ってたので、フッ素入り の歯磨き粉っていうのは使わないようにはしてたんですけれども、それを聞いて、さらにその確信を深めたところです。で、歯のお手入れ方法っていうのもですねありましてですね、まあ、歯磨きもそうなんですけれども、まあ、具体的な方法っていうのはですね、歯科衛生士さんに聞かれた方がいいと思いますけれども、私はあるその歯科衛生士さんの講座を受けた時に教えてもらった方法があります。私も時々やっております。それはですね、フロス、いわゆる紐ですね、糸みたいなやつですね、歯医者さん、虫歯のお手入れ用の歯間ブラシとかもいろいろありますけれども、慣れたらやっぱりフロスの方がいいかなと思ってます。なんか歯と歯の間をその糸みたいなフロスでこうちゃんと掃除してあげると、大変ねすっきりします。だから歯がですね悪くなると老化が始まるんですよ。でも私ぐらいの年になるともうそれがすっごく気になるので、もう私も、まあ、毎日ではないですけどね、まあ、時々フロスでお手入れもしております。だからお肌も大事ですけど歯のお手入れも
気にしてみましょうということで今日お話しさせていただきました。今日も最後まで聞いてくださってありがとうございました。失礼いたします。